さあ T 君、バスケットに乗るんだ。しっかり捕まってろ。遠くに遊びに行く時にも活躍するすっごく便利な電車ですね。どうぞ。これだ。これだのりおくん、それ魚じゃん。あちゃかまマジかよ。本当にシンカリオンになった。まさか。レディゴーレディゴー、ゴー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 、行くぞ行くぞ、ノリノリ気分で乗りたい。ゴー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 、トミクラワールド、ノリノリタイムズ、乗りたい。始まったよ。のりのりタイムズ。なんと今日からアニメ「トミカとトム」がスタート。カツカサイレン捜査一課でははしご車が登場。たくさんの路線で活躍しているあの電車も登場。もちろんシンカリオンもお見逃しなく。それじゃあシンカリオンもトムもご一緒にノリノリで乗りたい。よし、トムとシンカリオンで相撲だ。相撲残った走り出そうかったのだ。知らなかったことがいっぱい。気をスクランブルポリスステーション回転駐車場から出動せよ。ジャンプスライダー、トルネードループ、そしてフリーポールからスクランブル出動。スペシャルトミカ付きスクランブルポリスステーション出動。ピカピカサイレン捜査一課。今日も街が泣いてるぜ。はい、こちらピカピカサイレン捜査一課。なに？はしご車の目撃情報だと？はしご車？高いビルでもすぐに駆けつける勇敢なはしご車だ。はい。よし、T 君でか。その秘密を徹底的に捜査せよ。やだ。ピカピカサイレン捜査一課出動。いってらっしゃい。はしご車を操作せよ。T 君がやってきたのは、じゃじゃーん。高いビルにも勇敢に駆けつけるはしご車を探して消防署にやってきたよ。どんな秘密があるのか捜査開始。どこかな。いたー。大きい。よー T 君、僕ははしご車。この消防署で一番大きい消防車なんだよ。確かに大きいね。君はどんな車なの？僕の特徴は車体の上に乗っている大きなはしご。この先にはバスケットという人が乗れる箱がついているんだ。乗ってみる？いいの？よし、来た。まずは展開。何か出てきた。これはアウトリガー。カニの足みたいに横に広げて車をがっちり固定するんだ。確かにこれがあればはしごを伸ばしても倒れないね。さあ T 君、バスケットに乗るんだ。しっかり捕まってろ。どんどん高くなる。高すぎて足がブルブル震えちゃうよ。一体どこまで伸びるの？千葉市消防局のはしご車はなんと33メートルも伸びるんだ。ビルの10階くらいまで届くんだよ。そんなに高く？ T 君ピカッときた。はしごが高く伸びるからビルの上にも駆けつけることができるんだ。ねえねえ、高いけど怖くないの？最初は怖かったですけど、人を助けたいという気持ちがあれば、高いところでもなれるようになります。長く伸びるはしごと消防隊員さんの熱い気持ちで高いビルにも勇敢に向かうことができるんだ。以上、捜査終わり。T 君でか。いい操作だったぞ。そんなにもはしごが伸びるのか。よし、私もはしご車のように伸ばしてくれ。よしよし、伸ばせ伸ばせ。手足伸ばせ、伸ばせ、はい、伸ばせ。伸びた。はい、3メートル、はい、4メートル、はい、3メートル。そんなの伸びるか。乗りたい乗り
物は遊びにも仕事にも大活躍 E233 系横浜線ですよ。この色、この走り、これは絶対乗りたい乗りたい乗りたい。山と海をつなぐ電車。横浜線は神奈川県の東神奈川駅から東京都の八王子駅を結ぶとっても長い路線なんだ。終点まで乗ったらちょっとした旅をした気分になりますね。そう、海がある横浜の方から山がある八王子までいろんな景色の中を走るんだよ。目印は明るい緑色と濃い緑色の2つの緑色のラインなんだ。爽やかな色だからどんな風景にも合いますね。乗り換えでどこへでも。横浜線は毎日たくさんの人が学校やお仕事に行ったりお出かけに使う大人気の路線。いろいろな電車と駅で接続しているから乗り換えをすればどこに行くにも便利なことが人気の秘密。それだけじゃなく、なんと新横浜駅には新幹線も通るから乗り換えることができるんだ。遠くに遊びに行く時にも活躍するすっごく便利な電車ですね。さらに横浜線が通る橋本駅には将来リニア中央新幹線の駅ができる予定なんだ。たくさんの人を乗せて町から町へ大活躍の電車 E233 系横浜線。いつか絶対乗りたい乗りたい乗りたい。 JR の定番電車といえばこの E233 系ですよね。さあ続いてはいよいよアニメ「トミカとトム」。楽しみだね。それじゃあみんなで一緒に行こうか、せーの、どうぞ。トミカとトム夢を運ぶ今日も走れ仲間乗せてブンブンブンププブンブンブンププ君の宝物トミカとトム。迷子を探せトムのおまわりさん。僕はトム、このお家のぬいぐるみ。お家の人がいないときは僕たちおもちゃの時間なんだ。泣いてる。どうしたの？お友達が見つからないの。それは大変だね。僕に任せて。一緒にお友達を探しに行こう。ここってここはトミカガレージ。トミカがたくさんある秘密の場所さ。なるほど、迷子になったお友達を探すのか。ならこんなトミカはどうかな。みんなも一緒に考えてね。ヒント1、赤いランプがついているよ。ヒント2、車の色は白と黒。最後のヒント、おまわりさんが乗る車さ。もうわかったかな？あ、パトロールカーだ。トミカ発進。この子と似た子ならあっちで見かけたよ。見つけた。探しに来てくれたの？ありがとう。見つかってよかったね。おまわりさんのトミカ、パトロールカーで任務完了ですぞ。さあ続いては乗り物お宝探し。イエーイ。この中からお題の乗り物を探してね。今日のお題は E3 系新幹線翼、紺色を目印に探せるかな。それでは乗り物お宝探しスター
あれじゃあれするぞ。どれかな、みんな探してね。これしよう。よし、タイムアップ。それじゃあ一斉に探した乗り物をどうぞ。これだ。何よくそれ、魚じゃん。あったかも。正解はブラック。恐縮です。正解はここ。みんなも見つけられたかな。E3系新幹線翼は2025年12月に引退しちゃって新幹線。もう乗ることはできないけど荷物を運ぶ電車としてまだまだ走ってるんだって。会えるといいね。さあこの後は新カリオン特別ダイヤモンド。ちなみに宝石のダイヤを持っておくとその日は晴れるぞ。だからダイヤモンドの大きさの単位が1カラットって言って、そのカラットとカラッと晴れるカラットがかかってるダジャレなんだよね。だから雨降るときは降ります。てか長い。ギガでかいギガデカ変形。プラレールの遊びが無限に広がる。ギガでかく走る。動くぞ変形。ギガデカドクターイエロー。特別訓練？はい、私と泉司令長が新たにメニューを組んだんです。あのエージェントと自ら名乗る敵が姿を現して以来、奴らのアプローチも様変わりしてきている。多様な状況に対応できるスキルを君たちには早急に身につけてもらわねばならない。話は読めた。特別訓練とは各支部のシンカリオンとの合同演習のことか。しゃあ、燃えてきたぜ。合同演習。待たせたな、ブラックシンカリオン。ついにこの時が来た。漆黒ブラックシンカリオン現る。やっぱり慣れないことはすべきじゃないのでございます。こういうことをやっていかないとリュウジには到底認めてもらえない。俺なんか仲間にも認めてもらえてねえ気分だぜ。なんで俺を時計屋に育てた母ちゃん。そういや明日って母の日だったな。母ちゃんに何か贈り物しねえとな。そうでしたね。私もお母さんにこっちで何か買っていきます。オラも。じゃあ私がいいお店案内してあげる。隼人は鉄道以外地元のことわかんないもんね。うるさいな。お前も母の日の贈り物を買いに行くか。貫きくん、断られると分かっていてなぜそのようなことを。母の日か。一緒に行こう。案内してくれ。まさかあんたブラックシンカリオンで戦おうとしてるんじゃないわよね。白のシンカリオン、奴が現れ玄武は負けた。そして何をしても蹴散らされた。だから俺は直接戦う。ブラックシンカリオンを使うのは止められてるでしょ。答えがわからないなら戦うしかないだろう。待て。玄武、大丈夫なのか。こんな短期間で治るわけないでしょ。一つだけ言いに来た。青龍、お前は白のシンカリオンばかり気にしている。だが他にいる。どういう意味だ。お前はまだ気づいていない。
本当にすごいやつを。まさか来るとは思わなかったな。びっくりでございます。それでさ、母の日と言ったら何を送ればいいの？世の中的にはカーネーションが一般的じゃない？いやいや、やっぱここはうまいもんがいいだろ。これかわいいです。なんでリス？大宮のマスコットなんだよね。でもうちの母ちゃんぬいぐるみってからじゃねえからな。いい音ね。これは隼人が以前鉄道唱歌だ。そっか、大宮って鉄道の街だからこの曲のオルゴールがあるんだ。リュウジ。すまない。もしもし、清須です。はい、そうですか。俺一人で判断できることじゃないんで、司令長の指示を仰ぎます。泉司令長ですか？やっぱり俺もこれにしとこっと。まずい、双葉さんに鍵返すの忘れてた。ごめんみんな、俺一旦司令室戻るね。はい。母の容体が急変しまして、手術の可能性もあるそうです。分かった。君はすぐにお母さんのところへ戻りなさい。でも俺が行ったところで容体が変わるわけじゃないし、医師からは命に別状はないと聞いています。そういうことを言っているんじゃない。こういう時はお母さんのそばにいてあげなさい。これは命令だ。いいね。わかりました。隼人君。急に戻ることになった。まあまあ、お兄ちゃんが。もう二人で仲良く分けなさい。イエーイイエーイ。すみません。いいリュウジ、あなたが一番年上なんだから、年上の子はみんなを守らなきゃいけないの。次の停車駅は名古屋です。今日は大事にならなかったからよかったけど、こんな時こそ君がいてくれるとお母さんも安心すると思うんだけどね。すみません。母さん、俺これでいいんだよな。本当にいいの？イザになんて言うのよ。暴走した清流は誰にも止められない。戦わせたい。何？出発の連絡だ。上田、お前は自宅に戻っていろ。了解。ちゃんと帰れよ。母さん。15時48分、東京駅付近に出国の新幹線が出現。待て。出国の新幹線停止？どうしますか？ホバクフィールド射出目標、漆黒の新幹線に直ちにシンカリオンの発射準備を。了解。漆黒の新幹線だけ？待っていたぞ。こ
怖え。どこからだ。シンカリオンが使用している周波数に割り込まれています。俺の名は清流。地の底より這い上がりし種族のエージェントだ。エージェント。お前たちにいいものを見せてやる。超進化速度突入。チェンジブラックシンカリオン。ブラック変形。ブラックシンカリオン。マジかよ。本当にシンカリオンになった。まさか。嘘でしょ。どういうことでしょう。どちらのシンカリオンが強いか試そうじゃないか。行くしかない。シャショット。ああ、さっきのように連携していくぞ。分かった。全くもって問題なしだ。行くよみんな。こうなったらグランクロス。玄武に効かなかったものが俺に通用すると思うか。デスグランクロス。デスグランクロス。タカラトミカプラレールブロックの遊びが広がるボックスが登場。ポンポンパンで君だけの街を作って乗り物を走らせよう。乗り物ブロックタウンボックスお片付けも楽しい。トムもシンカリオンもご一緒にパシャッと乗りこコレクション。ビビビビビビビ受信完了。おー、来た来た。たくさん来た。今日はアルファ X とパシャッとした写真がたくさん来たぞ。千葉県のりっこネームなつきさん。千葉県のりっこネームレオ&ナツさん。東京都のりっこネームなおさん。みんなアルファ X に会えてよかったな。みんなありがとうねる。よし、じゃあさみんなでパシャッとしようぜ。パシャッとさ。左で行くぞ。はい、チーズ。あ、ちょっとシンカリオン目つぶってるよ。それじゃあみんなノリノリで乗りたい。またね。ノリノリゲットチャンス。3つのコースからパトロールか緊急出動スクランブルポリスステーションを
5名様にプレゼント。4つのキーワードを集めてプレゼントに応募してね。1つ目のキーワードはけ。ノリノリで遊ぼう。のりおくん、声が小さいからもう一回。わかった。いくよ。ノリノリで遊ぼう。いい感じ。何事もやっぱりでっかいって大事だからね。まあそうかな。でもでっかすぎると困ることもあるような気ともするんだけど。いうことでこちらわじゃーん、動くぞ変形ギガデカドクターイエロー。これはでっかい、かっこいい。ほらでっかいのっていいでしょ。ギガデカ最高。このギガデカドクターイエロー、なんとプラレールが乗り込むといくよ。乗った。そして蓋をしてゴー。どうなの？動いちゃいます。ギガデカ走行だ。はい、すごいよね。いけいけ。このレールにちゃんと乗るんだね。すごい。そうなの。大きいから迫力もあってかっこいいよね。これはすごいな。どっしりしてるな。そう。でもね、これだけじゃないんです。これだけじゃない。はい。さらに変形しちゃいます。ちょっと待ってね。いくよ。じらすね。はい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 。よし、じゃあ止めるよ。はい、ストップ。そしてさらに変身します。いくよ。せーの。じゃらーん。開いた。じゃらん。前も。バーン。じゃーん。整備工場に変身します。すげえ、ギガデカ整備工場だ。すごいな。遊ぼうぜ。これで遊ぼう。じゃあこれさ、これゴールしたらどうなんだ？お、走った。じゃあここも開けとかなきゃ。メンテナンス必要なしてるのないかな。ほらちゃんとチェックして。新幹線のお医者さんドクターイエローが通ります。ここもほら見て、ここレバーでこうカチャンカチャンってできるんだよ。メンテナンス。じゃあここで一回止めて、ドクターイエローのメンテナンスだよ。こうやってほらカチャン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 。楽しい。大丈夫ですか、ドクターイエローは？大丈夫です。それじゃあ発射させます。発射して。はい、いってらっしゃい。おい、いいぞ。ドクターイエロー。楽しいね。でもね、この整備工場の他にもトンネルや踏切などの4つの条件に限定してレイアウトが組めたり、いろんな遊び方ができるんだよ。すげえ。これをね外すんだよ。いくよ。外して。どうなっちゃうの？そして踏切を出して踏切出して、すごいぞこれ。ここにはめます。でっかいからいろんな遊び方があるんだな。ほら見て。すげえ。すごいでしょ。カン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 。でっかいと遊び方もいっぱいだな。ギガデカドクターイエロー、みんなも遊べてみてね。バイバーイ。おお。止めるぞ。ああ。しまった。しまった。ノリノリで遊ぼう。ノリオボス、大変です。どうしたかな。またお腹が空いて我慢できないのか。確かにそろそろおやつの時間じゃなくて困ってる車がいるみたいです。おお、よし、今から出動だ。スクランブルポリスステーションの回転駐車場からジャンプスライダーを使ってパトカーを発進させてくれ。了解。パトカー発進。よーし、いいぞかな。でももしかしたら大きな事件かもしれない。1台じゃ足りないぞ。次はトルネードループから出動だ。これだね。了解。パトカー発進。ゴー。うわー、クラクラしてる。かっこいい。でもな、まだもっと大きな事件の可能性もあるからな。次はフリーホールから3台同時に出動だ。3台も？了解。パトカー3台。いくよ。発進。うわーしゃー。これだけ出動すればどんな事件でも解決できるだろう。どうだかな。私のボスとしての仕事ぶり見事だっただろう。はい、
このスクランブルポリスステーション、電動で回転する駐車場もあるし、3つのコースから出動できるし、音も鳴ってて楽しいし、最高です。さすがスクランブルポリスステーションだな。っておい、私もボス、私も出動します。どこ行くの？おやつのドーナツを買いに行ってきます。出動。よし。それでいい。乗り子たちよ、みんなもこのスクランブルポリスステーションとともに街の安全を守ろうじゃないか。